どうも徳井です。今年の春にですね、うちのじいちゃんが亡くなりまして、で、じいちゃんがこれがね、まあ長生きしたもんで、99歳で亡くなったんですけど、まあ亡くなった時にですね、遺品整理をする時に、じいちゃんの部屋をね、いろいろ片付けてたんですけど、そうすると、じいちゃんの部屋の引き出しの中から、これ、この時計が出てきましてですね、じいちゃんこんな時計してたんやと思って、あんまりじいちゃんの時計に注目したこともなくって、時計をしてたかどうかもあんま見てなかったんですけど、時計持ってたんやなと思って見てみたら、これこういう時計なんですけどね。これがキングセイコーっていうところの時計で、有名なセイコーがですね、かつて、そのセイコーのラインナップの中にあったキングセイコーっていうブランドなんですよ。もう今はないんですけど、そのキングセイコーの時計なんですよ。この時計がですね、1961年あたりから、約3年ほど発売されてた時計なんですけれど、発売されてしばらく経ってから中古で買ったとかでなければ、その発売されてた、現行で発売されてた時期に買ったのであれば、約60年前にじいちゃんは買ったと思われるんですね。だから60年前の時計なんですよ。で、って考えると、だいたい、じいちゃんが死んだのが99ですから、40歳前半あたりに買ったのかなと。僕今46なんで、だいたい僕と同じ年ぐらいに買った時計だと思われるんです。これがね、それがでもね、60年経ってもね、さすが成功、これね、動くんですよ。これね、キングセイコー、ダイヤショック25ジュエルスって書いてるんですけど、このモデルね、ほんとよくできてます。これ本当にね、60年も経ってると思わへんぐらいね、すごい綺麗な状態であるんですよね。じいちゃん割とマメな人やったんでね、こうちょこちょこ拭いたりとか、その綺麗にしてたんでしょうね。んで、一応中の機械も割と元気で、しっかりね、針も動いてるんですよ。ただやっぱこれ、この当時のこの性能なのか、どうなのか、ちょっとね、時間が、多分1日つけてると、若干の遅れが出てたりとかですね、機械式の時計ってね、若干の遅れが出たりするもんなんですけど、ちょっとね、結構大きな遅れが出てたりとか、あれ結構参ったはずやけどなーみたいな感じなのに止まってたりとか、結構するんで、多分中完璧ではないんですよ。ただね、本当にね、すごい、針は元気には動いてるんですよね。多分ね、近づけたらね、音聞こえると思うんでね、ちょっと聞いてもらいましょうか。ちょっとエアコン切ったんで、ちょっと音聞いてもらいましょうか。聞こえますでしょうか。こうやってね、この時計60年間時を刻んできました。裏蓋にはね、キングセイコーっていうこの文字というか、これちょっとうまくと映りませんけど、はい、これをだからね、じいちゃんは60年ぐらいつけてたわけです。でね、これ時計って動力がですね、いわゆる電池で動くクォーツって呼ばれる時計とか、あと機械式でこの時計がね、腕につけてこう動きますよね。この動いたその傾きを利用して中のゼンマイが自動的にくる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 巻かれるっていう機械式の自動巻きの時計であるとか、ソーラー発電の時計とかいろいろあるんですけど、このモデルはですね、手巻きです。こう中が機械でね、たくさんの機械が入ってまして、でこうくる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 手巻きで、巻いて動かすっていう時計なんですね。でこういう機械式の時計っていうのは、何年かに一度オーバーホールっていうのをしないといけないんですよ。オーバーホールっていう中身をこのね、裏蓋をパカッと開けて中の機械を取り出して、でもう本当にこういう機械式の時計ってもう無数に細かいパーツがたくさん入ってるんで、そのパーツをですね、一個一個外して全部ばらして、洗浄して、
でオイルが必要なところにはオイルをさして、でまたもう一回組んで仕上げるっていう、そういう作業を、した方がいいんです。ただね、オーバーホールってあんまりね、普通、よっぽど時計が好きでっていう人じゃない限り、多分オーバーホールしない人の方が多いと思うんですよ。なので、うちのじいちゃんもそんな別に時計好きってわけでもなかったので、おそらく60年間一度もオーバーホールをしてないと思うんです。なので、じいちゃんが60年間使ってきて、で僕が形見みたいな形で譲り受けまして、で僕にバトンタッチされた段階で、一回オーバーホールをしようという動画です。あとついでにね、これ別に普通に僕がですね、中古で買ったオメガのですね、コンステレーションというモデルなんですけど、割と気に入ってよくつけてるんですけど、これのご覧ください。これ秒針がね取れちゃってるんですよ。中で秒針がもうほら自由に活動してしまってるんですよ。だからちょっとこれもね直してもらいに行こうかなと思います。はい、やってきました。こちら高円寺にあります江口時計店っていう、これね江口用品店時計店ってなってるんですけど、ヴィンテージウォッチの販売とか修理、そしてヴィンテージの洋服なんかも売っているお店なんです。はい、すみません、お願いします。どちら、そちらですか？これなんですけど、はい、60年前のキングセイコーです。素晴らしいですね。ありがとうございます。これじいちゃんの形見で、はい、で多分一回もオーバーホールしてないと思うんで、もうそんなにオーバーホール多分してないと思うんですよ。そうなんですね。はい、で遺品整理してたら出てきたんですよ。はい、で多分してへんやろうなと思って、はい、で結構時間もね割となんか1日つけてるとちょっと結構遅れると思うんです。はい、多分。そんな感じがしてまして、はい、一応正常には動いてはいるんですけど、ちょっとじゃあ今現状お使いいただいてて少し遅れがち。そうですね、ちょっと明確にちょっと調べてはないんですけど、はい、つけてたらあれなんか遅れてんなとか、なんか雰囲気なんですけど、はい、多分ちょっと遅れがちだと思います。念のため傷も拝見させていただきます。はい、細かい傷はありますけど、結構大事に使ってたと思います。はい、割とでも風貌とかも綺麗なんですよね。はい、結構綺麗だと思います。ね、だって、はい、この年代のもんでメンテナンスしてなくてこの風貌の綺麗さないですもんね。丁寧に使ってたと思います。もちろんやっぱりテーマしてるんですかね。少し傷はありますけど、研磨をしていればもう少し痩せたりする、この辺のここが丸みになったり、ちょっと丸みを帯びたりすることがあるので、はい、これベルトってオリジナルですかね。おそらく違う可能性が高いかと思います。はい、違うと思います。純正ではないですね。はい。オリジナルって革ベルトなんかな。可能性は高いと思います。そうですね。はい。じゃあベルトとか変えてるってことはやっぱりちょっと手はね、メンテナンスとかもしてるのか。この辺とか、はい、ちょっと色が。確かに。はい。手巻き。はい、確かに。使用されてたと思います。そうですね。はい、確かにかなり巻いてますもんね。色剥げてますもんね。はい、やはりラグ、ベルトのつなぎ目だったりとか、そこにもやっぱりちょっと傷が少しありますし、はい、もちろん大事には使っていたとは思う程度の傷ですね。ここは何度かされてるんじゃないかなというふうにはちょっと私はなんとなく思ったところはあるんですけど、一応念のためにちょっと計測させていただいてよろしいですか。少しお待ちください。ちょっとお借りさせていただきます。はい、どうぞお願いします。
計測している間に店内の方を見ていきましょう。ここのお店はですね、このお店の中に工房がありまして、ここでオーバーホールとか、いろいろなことができるということなんですけれども、そしてね、ヴィンテージの時計屋さんなんでいろんな時計置いてあります。割とすっきりめのすごくセンスのいいねヴィンテージウォッチを扱ってらっしゃいますね。こちらロレックスですね。ロレックスのこのヴィンテージのブレスレットなんかも置いてます。いいですね。ほんとすっきりとして、いいですね。計測をさせていただいたんですけど、はい、私たちも計測する機械でさせていただいたところ、はい、もうちょっと日差30秒ぐらい。30秒。あくまで平坦な状態で機械で計測をさせていただいたっていうところで、でも日差で30秒なんで、3日経ったら1分半2そうですね。ただ振動数だったりとか機械の振り自体はすごく悪い状態ではなかったようなので、おそらく開けてみないとちょっと分かんないんですけど、おそらくそんなに交換しなきゃいけない部品があるような状態には今感じたところあんまり感じないんです。そうですか。はい。じゃあ一回オーバーホールしてるんですかね。可能性はあるかと思います。60年って言いましたよね。1回もされてないっていうと相当優秀ですね。そうですよね。相当優秀か、あんまり使ってなかったのか、あんまり使ってない状態でもやっぱりあんまり精度が悪くなっちゃうんですよ。そうなんですか。やっぱり油が固まってしまったりとか、要は本当車と同じような感じで何年間も止めっぱなしの車って、なかなか動かなそうですよねっていう感じでもあるので、止めっぱなし、大体その置きっぱなしの場合はオーバーホールしていただくと、結構通常に戻ることが多いんですけど、その分期間も摩耗してませんから、結構やはりご両親から譲っていただいたものだったりとか、本当にそれこそ遺品から出てきたとかで、結構お持ちいただく方が多くて、でやはりお話を聞いてるとやはりそういったことが結構あります。じゃあ割と元気なんですね。結構元気だと思います。もちろん中開けてみないと実際のところは分からない部分があるとは思いますけど、今私が感じたところ、いい状態ではあると思います。そうですか。じゃああとはその日差30秒をどう思うか。もちろんこれから私たちがオーバーホールなりさせていただいて、比較的もう少しいい状態にはなるんではないかというところではありますけれども、じゃあちょっといい機会なんで、オーバーホールお願いします。ありがとうございます。で、今回そのセイコーの手巻きのモデルなので27,000円からという形にさせていただいてます。オーバーホール自体の料金として27,000円になりますので、もしここで部品を交換する技師がちょっとこれはっていうものがあったもの場合は、ちょっとその分料金がプラスアルファされる形になるんですけど、わかりました。いかがいたしますか。料金の変わり次第ご連絡した方がよろしいですか。そうですね。もし変更交換が必要な部品があったらもうしちゃってください。はい。ご予算とかあったりします？特にそんなとんでもない値段にならなければ、もしすんごい高い値段のもちろんそれはもちろん改めて、ただ私たちとしては一応あえていつもご予算をお伺いさせていただいて、それ以上になればご連絡もさせていただきますし、でそれ以下であればそのまま進行させていただくっていう形が結構多くあったりですね。じゃあ増えそうなら一回連絡いただいて。わかりました。彼にちょっと袴もちょっと破損してないようなので、5,000円ぐらいっていうことで。じゃあお願いしていいですか。よろしいですか。それでは、完了予定が10月の29日とさせていただきますので、また終わり次第ご連絡をさせていただきます。わかりました。料金の基本的に全て後払いとなっておりますので、その時にまたご来店いただくか、また配送対応なども行ってますので、多分また来ます。ありがとうございます。すみません、ありがとうございました。よろしくお願いします。というわけで、オーバーホールに出してきたんですけれども、
調べてもらったら本当に、割と中の機械も元気だったっていうことで、どうやらじいちゃん、少なくとも1回ぐらいはオーバーホールに出してたみたいですね。ちょっとじいちゃんのこと見くびってましたね。そういえば、かなり几帳面なじいちゃんでしたからね。あと機械が好きだったっていうのを思い出しました。僕がねちっちゃい時にね壊れたおもちゃとかそういうのをねすぐにじいちゃんが直してくれてたんですよ。今のおもちゃと比べてね昔のおもちゃが割とシンプルな構造だったっていうのもありますけど、結構機械に強くって直してくれてました。でねもう80、90になるぐらいまでですかね、ファミコンやってましてね、スーパーマリオ3やってましたね。スーパーマリオ3のボーナスステージの神経衰弱で揃ったらアイテムがもらえるっていうやつの神経衰弱のカードの出方の全パターンを調べ上げてノートにまとめてましたね。